斉藤匠、趣里、玉城ティナ、零落完成披露プレミア上映会舞台挨拶。浅野いにおの衝撃作を、竹中直人が監督し、斉藤匠、趣里、めぐみ共演で描く、零落が、3月17日より、公開されます。それに先立ち、2月8日にテアトル新宿にて、完成披露プレミア上映会舞台挨拶が行われ、キャストの斉藤匠、趣里、玉城ティナ、監督の竹中直人、原作者の浅野いにおが登壇しました。深沢役との共通点は？心当たりしかなかった。自分のことなんじゃないかと思うくらい共感しかない。進行形の自分の出来事だと思えるぐらい共鳴した。キャスティングについて。匠と山田孝之さんと3人で映画、ゾッキを撮って、いつも3人で宣伝してたんですが、その時たまたま孝之が仕事で来れなくて、匠と2人でご飯を食べる時に映画の話になって、次は零落を撮りたいって話したら、匠が大好きです。で、じゃあ深沢役やる。で、もしその時、山田孝之さんが、竹中さんと食事して、映画のお話をして、大好きです。って言ったら、ここには山田孝之が立っていたかも。シフユ役を演じた感想は？イニオ先生原作の女の子を演じられることはとても光栄で、同時にプレッシャーでしたが、心を持っていかれた書道を大事にして、匠さんに委ねて、とても素敵な現場でした。最近、もうやってらんねえよ、と思ったことは？タクシーが空車だと思ったら芸者っていう、なぜ同系色なんだろうと思いませんか？積年の恨みはないんですけど、どうにか色味を変えてもらいたいなと。家で掃除をしてもなぜか髪の毛が落ちてる。あれ？さっき掃除したのに。で、皆さんうなずいてらっしゃる。よかったです。犬派？猫派？どっち？犬派です。この質問、何ですか？それを聞いて喜んでくれる人がいればいいんですけど。猫飼ってるんで猫派です。猫は喋れないんで何を考えているかわからない。猫に癒されてると感じるのって人の主観だと思うので、猫が喋らなくて本当に良かったなと。今、家に猫がいて、一時期は12匹ぐらいいた。今は1匹だけ、抱っこして布団に入れるとぐるぐる言って一緒に寝てくれます。竹中さんが飼われてる猫の写真を僕のところに送ってくれる。可愛いというやりとりをしてます。